今日はちょっと新しく仕立てた襦袢を着てみました。コウモリの柄、かわいい。そう、この間なんか友達と話してたんだけど、コウモリの柄のモチーフってなんか日本の昔の家とかにも出てきて、これは何の意味があるのって言ってる子がいて、でコウモリって着物の世界だと結構使われててモチーフとして、なんか中国語の発音が、なんか服っていうその幸福の服みたいなのと確か似てるみたいな、なんかそういう意味でラッキーチャームとして扱われています。なんかいいモチーフ、ハロウィンとかのちょっと怖いイメージあるけど、全然いいモチーフなんです。実はっぽい感じでね、秋っぽい、今日はあの L の連載のいつものお着物着て出かける連載で、あの星読みのゆうじさんの着付けをして、で二人で神社とかを巡るお着物散歩をしようと思っております。じゃあ今からゆうじさんの着付けをしようと思います。ゆりえちゃん、メンズの着付け復習した、はい、ちょっと復習します。ちょっと動画ちょっと元字の動画をケイタ氏の動画を見て、スーツの採寸でもしない限りこういうシチュエーションなかなかないですもんね。確かに、はい、人に服着せてもらうってあんまないですもん。確かにね。ないですね。ないですね。もうなんか40を超えた男が服を着せてもらうなんて二人がかりで、しかもそうそう、すごい話です。まあ確かに結構厚さはありますね。ねえ、まさかに買ったそうだったと思います。それも合わせですか。合わせ、アップする時期に合わせて、そうそうそう、着物生地が季節によって違うんで。帯は何巻きですか。肩ばさみという巻き方に、上からさらに顔ですね。そうです。まあ、4層ビートジャケット、それをつけるのがもう普通。そうです。なるほど。めっちゃでも着物似合ってますよ。そうですね、似合いますね。物買い関係でなんかもよくわからないですけど。いやいやいや、暑そう。ちなみに男の人の羽織ってこう羽裏が派手なんですよ。はい、確かに。そうそう、かっこいいですね。なんかで、羽織紐がなんかいわゆるこういう普通のこういう紐と、はい、あともう一個これチェーンのやつ持ってきて、はい、でこれは昔の刀装具で使われてたなんか重要文化財になっている編み方のやつらしくて、どっちがいいですか。はい、あ、でもそれを聞いちゃうとこっちって言います。ここから出した、はいはい、こっちの方が合うかなって思ってます。わかりました。はい、これ出来上がりな感じですか。はい、出来上がりです。すごいですね、なんか全然なんか異世界すぎてよくわからない。でもめっちゃ似合う。本当ですか、ね、めっちゃ似合ってる。あ、なんか 横のビューはすごいなんか僕はなんか、かっこいい、なんかいいですね、なんか、サイズもぴったりで。確かにサイズぴったり。これはもうこういう丈はこういうもんなんですね。そうですね、基本的にはもう八分丈みたいな感じで着るもんではない。浴衣とかだと結構短いですけど、普通にこう着物の時は長いかな。なるほど、で、お草履はそちらになります。はい、わかりました。似合い。あ、なんか足さばきが全然よくわかんない。確かに、はい、大股で歩けないですもんね。大股で歩けないですね。ですよね、大股でですよね。大股でお願いします。ゆっくりと、お、行ったか。行った、行きました。じゃじゃーん、ちゃんと行きましたね。今から上野東照宮で撮影したいんですけど、ちょっと雨が結構今日台風で一瞬晴れるっていうのを聞いてちょっと待ってます、車の中で。なので今レインコート着て、で草履も雨用の草履を履いて待ってます。あ、ユニコの売ってる、あ、顔
あ、やばいやばい、やっと。手はいつもどうしてます、手とか。え、さっきのポッケみたいなこうやって。ああ、それか、まあどうだろう、これより何かあった方がいいかな。え、なんかさっきのこれ入れてもいいですか。あ、もちろん入れてもいいですよ、全然。今日の私の着物はもともとこの伊達襟が2枚ついていてちょっと着づらいんですけど、まあ、でも色的にはなんとなくこう差し色になるというか、まあ、ここの絵の中の色でもあるから結構面白い仕様になってます。なんか結構神社いっぱいリストをいただいたじゃないですか。確かに、はい。で、あれって全部、うん、あのゆじさんのおすすめの神社なんですか。ですね、おすすめなんですけど、うん、事前にあの、ね、ゆりさん の、はい、あの出生情報をいただいてたので、はい、でそれをもとに西洋占星術的なネータルチャートを作って、はい、でそこでご縁がありそうだったり、まあ、いわゆるその、開運効果って言ってしまうとちょっとなんとなくあれですけど、うん、あのまあ、でもそういう開運効果的なものがありそうなところをバーッとこう選んで、でうんどうですかっていうのを投げたんでしょう。上のこの土将軍は何か、イリアさんのネタルチャートを見ると、うん、いくつかその象徴的な、うん、まあ、キーワードっていうか、はい、あのそういう、まあ、要素っていうのがいくつかあって、うん、でちょっと上げていくと、はい、学問とか何かを導く、だからその ガイドとかリーダーシップみたいなものとか、あとはいわゆるその王道もいいんだけどちょっとオルタナティブなチョイスであるとか、うんうん、あとはでも逆に言うと王道っていうそのキーワードも入っていて、まあ、頂点てっぺんみたいな、うん、あとは、自分 の、 そのキャラみたいなものがすごい立っている、まあ、もちろん立っている方なんですけど、っていうそういう運気もあって、で、そこを、全部こうつないでいくとそれこそあの亀井戸の天神さんとか、はい、上野の東照宮さんとか、うん、まあ、都内でいうとあと多分神田明神とかもあったと思うんですけど、なんかそういうようなところがバババッと出てきて、で今回はまあ東照宮さん選ばれたっていう感じですよね。東照宮さんって誰お祭りしてるかご存知です、うん、日光東照宮と同じです。ってことは、はい、徳川、そうです、徳川家康公なんで、はいはい、結局じゃあ何やったかあったら当然江戸幕府を作った人ですよね。そうだからまさにさっき言ったようなそのだから将軍であり、はい、まあまあ、王様っていうのでそこをつけちゃうのはちょっとあれですけど、うん、まあ、でもてっぺん取った人なん で今回のゆりさんご自身の今回の人生の課題はてっぺん取ることだからそう取ることだから、だからそこ の、 まあその ご神意っていうかご神徳をまあこう、ね、あやかるためにじゃあっていうことでこの東照宮になってるってことなんですよ。チョイスがね、はい、なるほど、っていう感じです。今ほら動画の配信やられてるじゃないですか、はい、で動画関係は実はすごく相性が良くて、そうなんだ、はい、すごく相性がいい。でだからそんなことまで分かるんだ。インターネットとか動画配信とかはすごい相性がいいのと、洋装も和装も多分両方着られると思うんですけど、はい、あとはなんかもっと違うジャンルも挑戦してもいいかもしれないし、それこそガチのコスプレとか、はい、自分っていう素材を使っていろいろその、まあ、七変化じゃないけど、はい、トライしていくのすごいいいと思いますよ。はい、じゃあなんかそのいろんな仕事を今自分やっちゃってるんですけど、それあながち間違ってないんですか。うん、はい、あのいろんな仕事をやるっていう肩書きがマルチでやるっていう座標はもう出てるので、だから逆に言うと一本に特化しない方がいいです。あ、そうなんだ、はい、そんな気はしていました。うんうんうん、いやでもそうだと思いますよ。今ちなみに私は結構あのずっと DJ をやってて、はい、音楽の活動もしつつ、うんうん、まあ、DJ はなんとなくずっと続けられるかなって思ってやってて、はい、であと着物の仕事はこれから一生できそうだなと思って今すごい頑張ってるって感じなんですけど、はい、うん、なんか どうですかね。あ、いやでもいやいやでも全然着物はいいと思いますよ。うん、あとはヴィンテージのものを扱うとか骨董、ヴィンテージの着物を扱うんですよ。そうだから骨董とか、うん、あと着物だけじゃなくて物とかもそうなんですけど、いいと思いますよ。はい、物の目利きみたいなことで名が上がっていくみたいな場所もあるから、うん、はい、だからまあキュレーターみたいなポジションとかすごいなと思いますけどね。キュレーターとか超いいですね。キュレーターとかコレクターとか全然あ、コレクターは多分生まれつきずっとやってて、はい、なんか子供の頃からいろんなもの集めてて、はい、でもまあ、うん、でもそうですね、そんな感じですね。でとにかく情報も物もことも人もいろんなものがバーってこうブラックホールみたいに自分の中に集まってくるので、はい、それをどう、まあ、処理っていうかどういうふうにこう、まあ、再利用というかあのしていくかっていうところが結構ポイントなのかなと思います。
じゃあ着物はすごい合ってるかも、うん、本当に、はい、あとはこれ天性の才能で、まあこれはだから意識されてるかどうかは分からないんですけど、はい、あのいわゆる人脈運みたいなものを人の約10倍持ってるんで、うん、はい、だからそこを使っていくと、うん、なんかモナコのパーティーで出て気づいたらなんかどっかの宮殿にいてみたいな、そういうことも全然可能だから、なんか他の人ができないような社交生活ができるとめちゃめちゃいいんじゃないかなと思います、うん、成功法と裏技っていう表現がもしあったとすると、まあ、マジョリティとマイノリティみたいな言い方をすると、うん、まあ、さっきほらキングてっぺんと取るみたいな、ね、はい、話をしたと思う、それは課題っていうふうにお伝えしたと思うんですけど、はい、でもあとアングランっていうか、 なんかそのマイノリティっていう属性も当然入ってるんで、うん、なので、まあ、さっきもお伝えしたようにどっかの王族なんで当然超マイノリティだから、うん、まあ、なんか仲良くなっていくのかもしれないし、あの裏技みたい な、 そのなんか座標が西洋占星術っていくつかあるんですけど、はい、とにかくその辺に星がめちゃめちゃ集中してるんで、裏にですか、うん、裏技、へー、うんうん、だからそれを極めたい魂なんだなって思いますえ、ちっちゃい頃からそういう感じなんですか。ちっちゃい頃からだいぶ変わってはいたと思います、ね、まあそうですよね、うん、どう考えてもそんな座標ですもんねなんかいい意味でだいぶバグってますよね。そうですね、はいはい、でも今よりバグってたかもしれないです、子供の頃の方が、あの馴染めなかった、うんうんうん、いろんなところ、今はだってほら社会性が身についてきたからって言い方失礼ですけど、でもそれをその、うん、ちゃんとこうね、こう自分をこう商品っていうかなるんだけど、うんうん、どうやったらね、あの世に出ていけるのかなっていうことをちゃんと考えられてると思うんで、うんうん、だからあの 今から下がることは全然なくて、うん、これからずっと上がっていく一方だともちろん思うんですけど、うん、それをだから際限なくどんどんこう才能を使っていくと、うん、じゃあどうなるのかなっていうのはすごい楽しみかなと思います。へ、うん、多分普通の人が行けないところまで多分行っちゃうと思うんで、それは僕も個人的にすごい楽しみですね。一体どうなるのかなって、へ、はいはい、どうなっちゃうんだろう、うん、だってじゃあちょっと不可能はなさそう。いや本当になんかあのもうあの、まあ、日本の表現で申し訳ないんですけど、まあ、あの令和のグレースケリーみたいなもう全然可能じゃないですか。マジで、はい物に囲まれて暮らしててちょっと辛くて、うんうんうん、であのコストかけていいので、倉庫部屋みたいなやつをいくつか持つとか、うんうんうん、なんかそこそういうゆとりを持たせた方がいいかなと思います。ですよね、うん、しかもだって物は集めないといけない勝負でしょうね。しかも勝手に集まってくるんで、うん、そうですよね。そうだからむしろそれがイコール仕事みたいな感じでそこにコストかけなくて全然問題ないですよ。なるほど、はい、間違ってない間違ってない、うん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 、お疲れ様でした。お疲れ様でした。雨の中ありがとうございました。ね、でもなんか今雨止んでそう、うん、あれあれ雨雲レーダーが信じられないっていう、ね、本当に今雨止んでない今止んでますけどそんなもんです。そんなもんですよね、はい、まあ、しょうがない台風だったしね。でも楽しかったです。なんか上野東照宮ってなんか上野来たこと何回もあるし、あのボタン園とかも行ったことあったのに行ったことなくて、意外となんか 初上野東照宮面白かったです。でしかもなんか事前に調べたらなんか私最近っていうかちょっとユニコ好き でユニコのこと調べてたら上野東照宮でユニコのお守りが売ってるって書いてあって、絶対買いたいと思っててさっき行ったらありましたって買いました。じゃん、かわいい、めっちゃかわいいユニコ、いっぱい買ってました。ユニコ、あ、3つぐらい買いましたユニコのこのお守りはユニコのように幸せをお届けできますようご祈願してます。お守りのハート模様は社紋の葵の葉を表してます。ハート模様のね、葵の紋ってね、この徳川の、これがこれになってる、かわいい。これもゲットできて大満足ですそして六本木に早速引っ越そうと思います今年年内に引っ越ししようかなと思います、はい。